ありがとうございました。ありがとうございました。早朝の秋田港に4時に今日は起こされて、今朝ですよ。5時57分。5時前。ありがとうございました。おはようございます。もうやってるんですか？5時？こちら5時半から8時30分。 5時半から4時半。4時半からこちらの窓辺の方に。すごい。4時半から開店のお店初めて見た。土崎駅、結構大きな駅です。そうだね。うん、なんかもっと寂れてるのかなって思ったら立派な駅でした。タクシー、ありがとう。あ、おお、すごい。鉄道車両部品と、これ面白い。今日もこれ青春18切符を使って電車に乗っていきたいと思います。今日は始発に乗れそうだね。そう。わあ、すごい。なんかこれ何の車両の椅子だろうね。義経。で5.1のこれは何これ？蒸気機関車？なんて読むのかちょっとわかんないけど、すごいいろいろ置いてあるね。じゃあ電車乗ります。こんなことある？駅でこんなさ、ちょっと違わない？なんかいつも。うん。寒いね結構。秋田行き5時24分か。あと何分？あともう1分くらいで。あ、よかった。寒いからさ。現在の気温1度らしいよ。上り列車が参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。危ないですから黄色い線までお下がりください。
はがっつり見えてるよ。明かりのおかげ。このご注意ください。新庄行きは6番線です。到着しました。羽越本線普通電車酒田行きは4番線です。改札口新幹線乗り換えです。駆け上がり、駆け下りはあ、来た。5時35分に着きました。この8番線うわー、12時間くらいで来ない。すごい怖い。弘前、 11時間青森。8番線でしょ。なんでだろうね、こんなの。これはこれおかしくない？なんていうの、7時の次5時ってどういうこと？じゃなくて5、6番線で分けてるのにあ、 6そっかそっか番線が5時54分、あ、そっか。5番線が7時25分。広いんだけどお店開いてるかな。どっち側に出たらいいんだろう。同じ？そっちは新幹線のやあ、そっか。じゃあこっちに出て、じゃあ改札出ていきます。お願いします。あ、お店開いてるのかな。結構お土産屋さんとか。5時台でも人は結構いるね。こんな多いんだ。びっくりした。早いんだろうね。みんな秋田の朝は早かった。アップルパイフェアだって。ここさ、ほらいろいろあるからお昼も夜も買えそうだね。夜は売ってるかわからない。もう人がみんな買って夜っていうかあれだよ、昼でしょ。お昼に買うんだよ。夜も昼に買うんだよね。秋田駅、今市民市場というほらに行きたいと思う。行きます。朝ごはんを食べに。7時からオープンだったので駅の待合室でちょっと時間を潰していました。ピンクは電車を見に行っていました。こっちからこっちに一方通行っぽい。だってここがこっちに曲がる左まっすぐ。わあ、本当だ。こんな一方通行の道路あるんだ。すごい。12345車線の一方通行って本当？だってさ、本当だ。だからこんな車が少ないんだ。よく見つけたね。秋田市民市場、魚を食べたい。着きました。来ました。はい。こっちでいいんだよね。よいしょ。ほら。あったかくて嬉しい。中入って決められるんだと中入ろうか。よいしょ。こんにちは。はーい。朝ごはんはマグロ丼。じゃあいただきます。はい。
しい。ホッケの塩焼き、ホッケ焼き定食、開きホッケの開きホッケ定食、朝の値段で880円という、美味しそう。いただきます。お願いします。はい。18。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。はい。今からリゾート白神に持っていきたいと思います。本当は青森だったらこっちの旧津軽の方が早いんですけど、観光とかを考えてこっちの18キックルも乗れる快速列車。あ、そっか、快速なんだね。
乗ります。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は五能線経由快速リゾート白神1号青森行きです。全車指定席で自由席はございません。この先東能代駅で列車の進行方向が変わります。お手洗いは1号車と3号車でございます。各車両に五能線沿線の観光情報をまとめたパンフレットがございますのでご自由にお持ちください。電気、トイレを含めまして全車両禁煙です。携帯電話はマナーモードに設定。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Resort Shirakami No. 1 Rapid Service bound for our 途中の東の城から五能線に入るため列車の進行方向が変わります。1号車、3号車、4号車は普通座席、2号車はボックス席です。ソフトクリームがついてる。車内で出ましたゴミなどはデッキにございます。くず物入れにお捨てくださいますようご利用の際はデッキをご利用ください。フロント。また1号車と4号車にはどなた様でもご利用になれます。展望ラウンジがございます。五能線沿線の観光情報をご覧いただけます。どうぞご利用ください。快速リゾート白神1号青森行きです。次は追分に停まります。すごい新感覚。新感覚。下がなんかコーヒー感がちょっとある。頑張って、ここ車両口じゃん。そうなの？今ここから来てると思う。白神。ああ、そうか。今東の白駅に到着しました。列車はあと7分ほどとなって進行方向を変える作業をあと5分。あと5分。なんか止まってる。あれが黄本線のここでなんだっけ、進行方向を最初はこっちにだけどこっちに進行方向を変えます。青森はこっちですよ。そりゃああ、そっか、青森はもう一回するんだもんね。不思議だな、なんか。それはお荷物の移動をお願いいたします。
面白い駅。うん。